や今4時半にもなってないんだけど、テント置くだけ置いて、荷物テントの中の四隅に重いの置いて打たないで出てきた。風がすげえ強いから心配だけど、多分大丈夫だと思うんだけどな。で、今日なんでテント持ってきてここに泊まるかっていうと、この GL500 の今の状態の GL500、 俺の状態のやつにどれぐらい荷物が詰めるかなって、サイドバッグ無理やりね、まあ、足元に来ちゃうんだけど、サイドバッグ無理やりつけられたからすげえ足元邪魔なんだけどね、ブレーキ踏むときとか。まあ大丈夫なんだけど、でその状態でどれだけ荷物が詰める、持っていけるかっていうのを試したくて、まあ、今回釣り道具と現地食いセットと、まあ、タオルとか着替え、まあ一泊分だけどとか、あと餌とか、釣り餌が結構邪魔なんだよ。あとバケツとかね、あとガソリン系交換とね、などなど結構で、テントと寝袋もうねいらねえと思って持ってこなかった。多分いらない。あとあのマット、下がゴツゴツだからマット、エアーマットみたいのとか結構持ってきてるんだけど、なんとかまあ持ってこれたからテストできたっていうのと、もう一つは今ホタルの時期で、俺ホタルって見たことないんだ、人生生きてきて一回も見たことない。身の回りにいるよっていう情報もよく知らない。横浜市にホタルいるとこあんのかな。あ、まああるんだろうけどよく知らない。だから縁がなかったんだけど、そういえばこの雲見になんかホタルが綺麗なところがあるらしくて、で今回南伊豆でね釣りしようと思ってたから、まあ東伊豆でやったんだけど、本当は南伊豆で朝からやろうと思ってたから、南伊豆で朝釣りしてまったりしました。で昼ぐらいになったらキャンプ場行ってテント張ってゆっくりします、なんだったら昼寝してもいいかなぐらいで、ちょっとご飯食ったりしてさばいたりとかして、ね、夜を待って、で夜暗くなったらちょっとホタル見に行って帰ってこようって、でキャンプして寝ようかなみたいな。ホタル見てそのまま帰ってもいいんだけど、かったるいから夜中9時とかでこっち出るの、だから潮騒のでも、なんで夕日が多かったら何でもよかったんだけど、風呂が一箇所で済むから楽でいいなと思って、風呂代込みで泊まれるし、結局大体分かってるしもういいやと思って、開拓したい気持ちもあるんだけど、もうめんどくせえみたいなだったんですが、予定がねいろいろ、朝ちょっと出遅れたりとかしてちょっと疲れちゃって、東伊豆で釣りして昼までやってこっち夕方戻ってきちゃったから、本当はね夕まずめで夕方ももう一回釣りこの辺でして戻ってホタルとか思ってたんだけど、もうめんどくさくなっちゃって、だって今テントを作ったでしょ、で4時で、もし風呂入んなかったとしても4時でしょ、で釣り道具だけ持って出かける、で日没になる、釣れた魚とかもし釣れたらなんかいろいろやる、で暗くなったらホタル見る、でもキャンプ場そんな夜遅くまでこんなドドドドドとか行けないから、9時ぐらいまでにはキャンプ場戻りたいから、そうなると8時ぐらいになると多分暗くなると、最近早遅いから8時ぐらいになると多分暗くならないと思うんで、7時半とかだから意外と時間がなくなっちゃうんだ、釣りやると。しかも風呂に入れないっていう、ギリギリキャンプ場に9時とかに着いてももう風呂も9時までだから、だからもう先に入っちゃえと思って風呂先に入っちゃって、4時半前で今から釣りしてもいいんだけど、なんかガチャガチャなるんで、あと荷物をね少しでもテントの中に置いて少しでも重さを足したかった、すげえ強風だったからもういいやと思って、それはそれみたいな。キャンプ場が朝6時には出れるらしいから、6時に出てどっかで朝釣りして早めに帰ろうかなって。釣りはいつでもできるけど、ホタルって時期のものだからなかなかね、水がきれいなところとかで、天気がこの梅雨の時期で天気が良くて水がきれいでとかなってくると、なかなかねタイミング合わないから、何この白い花、
どうやって見学するんだろう。まあいいや、ちょっとまだ早すぎて暇なんで、今ちょっと飯食ってカレー食ってから、カレー屋で時間潰そうかなって、暗くなるまで。野生の猿の楽園行ってみたいけどね、すげえ。夕日が丘休憩所、いつも結局冒険せずに慣れ親しんだところが一番安心するから、キャンプ場もだし、ご飯もある。そして、まあお久しぶりですっていつも店員さんがいて、まあ世間話して、最近釣りハマってるってわけじゃないんですけど、こうこうこういう理由で悔しいからずっと釣り行ってたんですっつって、でただ釣りでね、そうこれ見て見えるかな、まあ、これ書いちゃったんだけど、イソブヨっていうやつに刺されてこんななっちゃったんだ、ボコボコに。でこれ見てくださいっつって、最近釣りちょっとね悔しいからやってるのはいいんだけど、この間このイソブヨってやつに刺されちゃってって話をして、あらーっつってかわいそうにってなってて話になってたんですけど、最後会計した時に釣りの話、おかみさんと釣りの話してたら、奥からね店員さんが来て、店長聞きましたって言って、こうイソブヨに刺されてこんななっちゃったそうですよっつって、わーってなって、もしよかったらかゆみ止め一応あるからもう使ってっておかみさんが言ってくださって、もうちょっとじゃなくてもう皮膚の上に置くぐらいたっぷり使っちゃって擦り込んじゃっていいからみたいな、効くかわからないけど、 あとは気の持ちようで頑張ってって言われて、かゆみ止めを今いただいたんで、おかみさんに相変わらず、おかみさんいい感じですね、まあ、いつも店員さんもそうですけど、下まで降りてきてる、綺麗、夕日が近い、見学駐車場って書いてあるんだけど、勝手に行っていいのかな、そもそもホタルはどこにいるの、やべえ足がつる、ちょっと早すぎるんだよ。トイレがあるのはいいけどもちょっと早すぎるんだよな。
暇つぶしがてら今ちょっと愛車紹介でもやっちゃおうかなと思って、そういえばやってなかった、汚ねえな思いつきでやる、もうちょっと綺麗にしておけばよかった短くして、そうすると暗くなってきた、今暗くなるまで暇つぶし、暇すぎてそこの駐車場で GL500 の愛車紹介撮ってた、わあすげえ、すごい雰囲気だな、ホタルいるかな、緊張してきたよ、俺ホタル見たことないからさ、映像では見たことあるけどこの目で見たことないから緊張してきた、アクションカメラじゃ映んないと思うけど、しかもこの穴場みたいなところで見れるのがすごく嬉しい、緊張してきたね、緊張してきた、おいおい俺な、なあなあ俺緊張してきたよ、今完全に友達に話すような感覚、今完全に友達に話す感じで話してるけど、友達見てるか、昔の友達かバイク友達かわかんないけど、なあ俺緊張してきたよ、まだいないか、あれ街灯？ホタルどっち？マジで？なあ俺緊張してきた。なあなあなあ。あ、街灯じゃないや、あれ。ホタルなんだ。あんな明るいの？てか俺緊張してる俺可愛くない？緊張してる俺可愛くない？わいるよ、街灯か、ホタルいるよとか言ってたけど街灯だった、いいじゃんとか言ってたのバカみたい、でもそれも可愛いんじゃないの、すげえホタルに見えたよ俺、ホタルいねえじゃん、でもさっきこっち飛んでたよ、見えるかなあっち、すげえ、俺ホタル初めて見たよ。
にいるよ。いや、最高だったな。生まれて初めてホタル見たけど、映像とかでは見たことあったけど、全然違った実物。全然違ったっていうか、なんて言うんだろう、体験として全然別物。当たり前だけど、当たり前だけど別物じゃないじゃないですか。そんなには、映像とか写真で見たのを自分で体験した時、別物、やっぱ映像と実物は違うよねと思いながらも、そんな変わんなかったり最近してくることが多いんだけど、全然別物。やべえよ、すごかったよ、すごかったっす。数はまあ30匹ぐらいかな。ちょっと遠めのところ、これ以上入っていけないよってところの奥の川のせつらぎっぽいところにファーファーしてて、スッスッてファーファーって、すごかったっす。しかも俺なんか暗くなる前からずっと待ってたから、まだ人が全然いなくて一番乗りだったんで、ホタルもあんまり警戒してないっていうか、すげえ近くまで来てたんだけど、目のもう指で触れるぐらいの、触んなかったけどね、とこまで来てて。だけど後から結構やっぱシーズンだからいろんな人が来て、結構わーわーわーとか、あーなんとかって結構でかい声で喋ったりしてとか、あとなんかライトをチカチカ点滅させてるやつとかいて、ってそれであんまりホタル遠巻きになっちゃったんだけど、その分ね、夜になるにつれてやっぱ見える率が上がってきて、ホタルの数が増えてすごかったっす。遠巻きで見てても、写真とかアクションカメラとか携帯ではちょっと映らないけど、すっごい良かった、最高でした。もともとはね、このくもみのホタルっていうのは、まあ、アイキャンディナットさんがビズツーリングした時に、あのティハールのさっきもいた店員さんに何かおすすめとかを聞いた時に、多分くもみにホタルがいるでいいですよって多分言われたのがのを見たんだ俺は、動画で。多分その時はホタルの時期じゃなかったとは思うんだけど、し明るかったと思うんだけどね、彼がお店で聞いた時は。でそれ以来ずっと気になってて、別にここじゃなくてもよかったらよかったんだけど、どっかでホタル見たいなっていうのはずっと前から思ってて、でもなかなかね、機会がなかったり、タイミングが合わなかったり、あとは気が向かなかったりっていうのと、まあしっくり、なんでだろう、縁がなかったんだけど、ついに今日ちょうどいいやと思ってテストとホタル見てみたいっていうのを2つ兼ね備えることができたから、キャンプする必要はなかったんだけど、テスト兼ホタル見たいってことでやってみたら、いや思った以上に良かったな。だから おすすめを聞いてくれたアイキャンディーナッツさんと、おすすめとしてくもみのホタルをあげてくれた店員さんの感性だったりね、その時の会話の流れだったり、他の店員さんとか他の動画の人とかでおすすめされても多分俺行かないと思うし、それを聞いてくれたおかげで俺もここの存在を知って、だって通り過ぎてたもんな俺、あそこ何回か多分通ってるけど。でしかも他のホタルを見る会場がどういう感じか俺は知らないんだけど、明るいうちから待ってたら、薄暗くなってきたらぼんぼりに火が灯されて、ライトがね、でしかもそのぼんぼりが、ホタルに行くまでの道を教えてくれる道しるべ兼演出じゃないけど、雰囲気もすっごい良くて、浮かび上がる様が。だから初めて見るホタルの会場がくもみのホタルで本当に良かったと思った。最高でした、あの雰囲気含めて。帰りもすごく良かった、行きも良かったし、
で一人で見てる時も良かった。おあれがめちゃめちゃうじゃーって言ったらそれはそれでまた違った感動だったかもしれないんだけど、あの数と控えめの届きそうで手が届かない感じ、まあ最初はね 届いたんだけど、その後は結構遠く離れちゃった。で映像に映らない、俺の持ってる機械で映像に映らない感じがまた良くて、触れそうで触れられないっていうか届きそうで映らない、その感じがすごく良かった。ホタルの性質になんか光に合ってた。いや俺興奮してるよね最初ただの足元照らすライトを、あーすげえホタルの光ってあんな強いんだとか言ってたてめえを殴りたいけど、恥ずかしいや台無しだよ、忘れてくれその話は。いつもの感じのやつだよ俺の。ホタルだと思うよ、見たことないんだもん。あぶねだけど思った以上に明るくて、いろいろ見たことある光の点滅だけど目の前で見たらすごかった。いやーよかったマジで。こっちか、暗くなるまで待って、遊びに行ってバタバタして釣りしてわちゃわちゃしてすぐパッて来てすぐ帰んなきゃとかじゃなくてよかった。しばらくいた、あの周りの人がわちゃわちゃしなかったらもっと俺いけた。でもこれが神奈川とか横浜市内とかだったらもっとうじゃうじゃいいのかな、人がわかんないけど。あーよかった、あの感じがよかった。ゆっくり待って、いや最高でした。いやよかった、久々に魂が震えたよ、なんか心が震えたわ。うわって思った、思うよそれは、うわってなったよ、すげえよ、緊張したわ。あーよかったマジで。いや本当にこういう時語る言葉を持ってないのがダサい感じだけど、本当に美しかったっす。もうヘッドライトに普通のハムシが照らされて一瞬で姿を現す、それもホタルに見えるから今ホタルか。あじゃあ今の体験を、心の震えを、心の揺らぎをね、酒の魚にして寝たいと思います。まだ売店で酒売ってるかな。楽しい夜になった、よかった。丸下手くそはい、おやすみなさいとか言って後で多分撮るけど、こう分かる、こう行くとそこが崖になってるから危ないと、だからそこにこうこう行けってことらしい。ちょっと行ってきます。撮る余裕ないんで。すげえんだけど。行ってきます。